Okay. はい。ナナミニカの笑顔千両パート3始まります。こんばんは。パチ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 。あらら。はい。はい。ちょっとね、パート3ということは3回目ということで、皆さんこんばんは。お元気ですか。始まる前から10名の方がもうすでにこう私をもう本当に心待ちに、私に会えるのを心待ちにしてくれていました。嬉しいですね、本当にありがとうございます。今日はですね、Facebook の方にもって書いてましたけれど、私のどういうのかな、海の親じゃないですけど、私のオリジナルの、まあ、ご存知かと思うんですが、恋してジャンジャンと、そしてアホ踊りを作ってくださった先生方が今日は先生方来てくれてます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。女性が今日は始まる前に、私はいつもジャージャーにお願いするんですが、細く見えるカメラでお願いします。でこの先生は若く見えるカメラ、美しく、若く美しく、はい、こちらがアホ踊りの方を、作詞していただいた小田真理先生でございます。小田真理です。よろしくお願いします。若いわ先生。はい。よく言われます。いっぱい言ってます。いっぱい言ってます。若い先生。はい。年はあえて言いませんが、はい。あえて内緒ということで。こちらがこの男性が先生、もう少しちっちゃく映るんですけど、どういうこと？あ、どういうこと？危ない。はい。私のオリジナルの大代表曲「恋してジャンジャン」を作詞作曲。そしてアホ踊りの作曲もしてくださいました福井康弘先生でございます。はい、よろしくお願いします。福井康弘です。疲れてる？疲れてるそんな感じ。ちょっと緊張してる。あ、緊張で、ね、うん、なるほど。いや、お二方にね、もう何年来ですかね。20年もなります。いやいや、もう20年以上にはなってるんじゃないですかね。あ、そうなんですか。なってるんじゃないですかね、うんうん、そうそう。あ、そう。うん。だそうです。ジャンジャン横丁で賞取った時があれ、いつだったっけ？うん、あれは2000何年でしたっけ？覚えてないというね、本当に本当にけしからんですね。あれ違いますかね。CD になんか2007年でしたっけ先生？2000いやいや。まあまあ、ちょっと待ってくださいよ。このカンペを見まして、恋してジャンジャンですから、先生これ2008年、あ、違うね、2007年ですね、うん、2007年。7年っていうことは15年。それで15年、よりまだ前ですね。ちょっと前ですね、うん、そうやね、ちょっと前、まあ5年はまだ5年ぐらい前じゃないですか。ということはやっぱり20年ぐらいは、すごいですね。まあ長くなりましたが、長くなりました。まあね、ある神出鬼没っていう言葉がよく合っている方がいらっしゃって、うん、その何の話か分からなかった。間を取り持って、そうです、そうです。きっかけを、きっかけをお元気ですか？神出鬼没です、あの方ね、で妙にFacebook のアカウントが多かったりとか、すぐアカウント変わるというね、方なんで、Kさんお元気ですか？ね、その方がこう繋いでくださったんですよね。そうそう。でも私、なんであの人知ってたかがちょっと今も記憶に。いや、それ僕今日来た時にみんなに聞こうと思ってたんですよ。逆に僕からね、僕がまあ知り合ったんか、僕がほんでどこで知り合ったかはちょっと記憶なくて。なんで？何やったって、何で出たの？フォークデュオをなさってたじゃないですか。ああ、で路上でやってた時に声をかけられたと、うんうん、私に言ってはりましたよ。そうなんですね。はいはいはい。はあはあ、なるほど。あ、でこういう人に声かけられてんってとっても嬉しそうにおっしゃってたのを覚えてます。あの時はね、嬉しかったんですけどね。あ、
そうだったんですね。そのつながりで、うん、紹介していただいたんですよ。で、私はその福井さんとその頃よく、うん、作品頑張って作ってたので、うんうんうん、どうにかなるといいね言いながら、そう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 、それでくっついて頑張って作っていた。頑張って子作りのように。そうそうそう、あら大変ですね。まあ子供ですもんね。そうですそうです。あれは、はいはい、太田さんと知り合ったんがなんかもちょっとはっきり今日誘うのまで人って僕ね大丈夫だか、もうこの番組終わるまでに皆さん明かしますので。あら雑誌で投稿し でしょ。あ、やっぱりそうです。音楽雑誌で投稿して投稿されてて、で僕がそれ見ては石書いてはるしたいなと思って、はいはいはい、で一緒に作品を書きましょうと。あ、お電話かなんか手紙やったかお電話やったかいただいて、近くに住んでいるから一度駅もお茶でもしませんか、2つか3つしか離れてないし一度来られませんか、お話ししませんかって言われて、あの頃はね、だからなんか住所とか電話番号みたいなが、はい、雑誌のそういうね、そうそうそう、作品の中に載ってあるの。個人情報云々の時代じゃなかったんで、はい、なるほどね。だからでは連絡ができたんですよ。そうなんです、そうなんです。そういう感じの改めて小田真理先生と、はい、で福井康弘先生と、で今日も私の彼でございます。素敵な言ったもん勝ちなので、もう本当に人気者なので言ったもん勝ちなので、今日も本当にお手伝いっていうかもう助けていただいてます。ルンジャボーソン、はい、イエイ、よろしくお願いします。もうね、日本語が上手くて、私より日本語が上手いんですよ。ですね、本当です、ね。素晴らしい。素晴らしい、素晴らしい。かっこいいしね。うん、ね、大人気なので、もう言ったもん勝ちなんです。言ったもん勝ち。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあね、今日は私3回目なんですよ、まだ。うん、お二人ともね、うん、なんで、京都の。うん、ラジオ、はい、あっちの方には別々に来ていただいたんだけど、はい、うん、行かせていただきましたね。はい、また雰囲気違うでしょ、テレビ。全然違う。どこを見ていいんだか、あそこと思いながらあちこち見てます。はい、あちらでございます。あちらでございます。そんな感じで、はい、今日も3回目でね、ちょっとだけここでちょっと1回だけ先生たちのご紹介ももう一回詳しくするんですが、ちょっとたくさんメッセージいただいてる、ね、ちょっと読み上げてもいいでしょうかね。はい、お願いします。メッセージ、誰でしょう。岩崎真也さんも見ています。川島真也さん。あ、岩本さんね、お元気ですか。はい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 。サイダさん。そして向井傘。じゃじゃに呼んでもらおうかな。あ、サトルさん、こんばんは。明日会いましょうね、サトルさん。ありがとうございます。頑張ります。聞こえた。はい、聞こえた。よかった。はい。で、山本浩二さん、そして北村さん、そして、あ、さっちゃんこんばんは。昨日ありがとうございました。さっちゃん、また今度ゲスト来てね。かわいいね。さっちゃんっていうね。まあ、いいね、さっちゃんこんばんは。みっちゃんこんばんは。さっちゃん、みっちゃんで、みつはるさん、これも歌手の方で。で次も、小谷浩二郎さん、歌手の方ですね。これもね、これ持って、この人もね。あ、こんばんは。すいません。ありがとうございます。はい。お寿司屋の大将からも来ています。祇園寺の大将さん、畑田文夫さんも来ています。ありがとうございます。頑張りますよ。はい。ありがとうございます。はい。あと、いっぱい来てるね。ひろしさん。そして福井さん、小田さん、こんばんはということで、こんばんはです、こんばんはです、こんばんはです。ガンちゃんって言ってやってください。ガンちゃんさん、こんばんは。リカもこんばんはって呼び捨てか。はい。で、梶田さんもありがとうございます。あ、たくさん、関根さん、ありがとうございます。あ、今日も山村さん、ありがとうございます。坊ちゃん、ありがとうございます。うわ、すごいな、すごいな。飯塚さん、そして、あ、コカド一条ファミリーの奥様、ありがとうございます。はい、坊ちゃん、居酒屋で一杯やりながら見てますよ。あとで行きます。いいおっちゃんでね、ありがとうございます。たくさんのね、メッセージありがとうございます。で、改めまして、先生のちょっと写真を追いながら、写真私の彼のジャジャに手伝ってもらって、はい、先生のちょっとね、今までの、まずは小田先生の方から。はいはい。画面に、あ、これはプロフィールのところに、プロフィールですね。これは先生は、ね、
そうな、趣味でフラメンコをやっておりまして、その発表会の時のとても美しく撮っていただけた分、僕も一回見せてもらいに行った。私も行った。あ、ひなさん別人ですよね。あのね、本当お世辞抜きでね、すごいすごいよ。すごい。いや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 、そんなことない。あのキレキレ、キレキレ、確かに確かに、うん、でそんなことないです。これで次が、あ、オレイですね。オレイ、オレチョレイ違うよね。チョレイ、チョレイ、あれ大丈夫かな。これなんか子供を叱りつけてるか、なんかペットコラって言っているように 見えなくてもないんですが、叱ってほしい。いや、叱ってほしいです、はい、かっこいい、かっこいい。でその次も、おお、これかわいい。先生、そうです、明るい曲ですね。ミニーちゃんがなんかですか。いえいえ、違います。違う、ミニーちゃんのコスプレやってるのかな。いえいえいえ、これも2人で組んで踊ってます。はい、一緒に踊るのは難しい。いやいやいや、楽しく春祭りの踊りを、はい、あ、うん、かっこいい、かっこいい、はい、かわいい先生。ずいぶんね、衣装に助けてもらえるんです。何ですかこのボケた写真は。すいませんね、写真の写メで送ってしまったんで、ボケてしまってます。これはまあ後ほど紹介させていただくんですが、はい、先生のそのいろいろね、日本作詞大賞というのがございまして、うん、この先生方はたくさん、まあ、入賞とかいろいろされてるんですが、これは先生ちなみに、はいはい、最優秀新人賞をいただいた、これすごいよね、はい、本当におかんの塩むすびというタイトルで、はいはいはい、テレビ見ました、見ました、はい、日本作詞大賞最優秀新人賞、はい、おかんの塩むすび、はい、はいはい、この時のこれはなんでこんなボケてるんですか。なんででしょうね。写真を写真で撮ったってこと。写真をこのおーおーおー、このこれで、はい、持ってはるやつもぼやけてるな。なるほどね、持ってるのもちょっとぼけてたかもしれないですね。なんか症状もやっぱりでかいですよね、その髪の大きさも。隣の方がちょっと映ってませんけれども、ちょっと先生やっぱり対象だからでかいですね、髪。そうですかね。あ、そうです、そうです。お隣の方は優秀作品賞って言って、うんうんうん、どうやらって感じですよね。いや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 、でもほらそれまでがね、やっぱりこう見て見せていただくと、プロフィール見せていただくと、やっぱり何度かこうねチャレンジされていて、ね、入賞とかいろいろね、はい、されてますけれども、はい、新人賞、入賞っていうのが結構ありますね。2回、はい、3回ぐらいですかね。この前に2回ほど、うん、入選して、で3回目、3度目の正直という感じで、すごい数のね、やっぱり応募、そうですね、何回かくるでしょう、はい、2000ぐらいですかね。1年に1回、そうです、1年、今も毎年日本作詞家協会さんが主催でやっておられますね、うん、毎年やっぱりまだ今も、はい、そうです、そうです、ありがとうございます。部門がいろいろあって、うん、そのもう作品として出た、うん、曲でなんていうんですかね、日本作詞大賞っていう、うん、そういう部門と、うん、それともそれこそ公募の新人賞の部門と2つでやっておられますね、はい、はすごいですね、はい、すごいですね、うん、すごい、これ本当にすごい、ありがとうございます。でこれが、はい、うちの私のやってる1年半やってる、ラジオの七色じゃんじゃんというラジオ、はい、京都訓練にまで来ていただきました。ありがとうございます。思い出の写真ちょっと1枚見ていただきました。で先生もまあそんな形でずっとそのちっちゃい時から、その前にほら言ってたように、そうですね、小学校の頃に、小学校でそこら辺は先生自分でさっさと喋ってくれる。小学校何年生でしたかね。小学校5年の時でしたか。5年生ってか、はい、ね、担任の先生が、うん、詩を書きましょう、それに力を入れておられる先生で、はい、でその先生がまあ自分でまあ採点してて、それで返すみたいな、うん、添削して返すって、それで終わりかなと思ってたら、何点か生徒の児童の作品を新聞社の子供の歌っていうのに、うん、送っておられたみたいで、うん、で、うん、みたいで、それである日突然
賞取ったからなみたいな感じで言われて、はい、でもそれもね、その先生が担任、そうです、ね、担任の先生、その先生が担任になってなかったらっていうのもありますね。そうです、はい、それからですね、はいはい、それで、小学校5年って言ったらどうでしょう、もうかなりまあまあ前で、うん、とっても前です。そこからやっぱりこう死っていう死作詞、そう、作詞っていうか、まあその時はあのメロディーとか何も意識しない、ね、まあ子どもの作文のような詩ですよね。そこからまあちょっとあのちょろちょろ書き溜めたりして、はいはい、まあ、本も出されてますし、そうですね、はい、うんうん、ね、ライフ、ね、すごい先生、うん、先生に、ね、だからその一曲ちょっとだけ聞いてもらおうかな、後でしようか。あ、いい、いいですよ、はい、先でこの先生が、私いつもライブでも歌って必ず歌いますけど、そうですね、はい、あのギターでも最近やってもらってるんです、はいはい、ちょっと聞いてもらおうかな、先生が作詞された切ないアホ踊りっていう曲を。お、いいね。今何ていうかこうあれなんですけど、もうそのま数年前でから今どんな感じですか、またこう感じが違う、どんな気持ちなんですかね、その自分側からしたらですか、照れくさいような嬉しいような、でももうその作品を歌っていただき出してからはもう自分の手を離れた子供じゃないけど、なんかそんな感じで、うん、どんどんそこから羽ばたいていって触れてる感じが、はい、もう歌い手さんによってもう命吹き込んでいただいて、もうそこからその歌の人生、その作品の人生が始まってるみたいな、ちょっと時間なーってちょっと違うって言うことが違いますよね。あと何も言われへんなって、かっこいいこと言わんとすよ、先生に任しとくわ。いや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 、なるほどね、すごいね、すごいすごい、この曲もそうですけど、曲も先生、この次先生の男先生の男先生の紹介しようかな、そろそろ。じゃあ、いい
これ、これでも本当さっきねおっしゃったようにギターでね合うって言ったでしょ、うんうんうん、僕基本はねギターで曲を作る。そうですよね。で今はキーボードも使うけど、うんうん、あの頃ってやっぱりギターの、うんうん、だからそっからできた曲やからやっぱりギターは合うと思いますよね。いいですよね、うん、これでね、うん、それとね僕はあのこれ本当に思うのがねこれ4小節ですわ最初の A メロがね、うんうん、で B メロがね4小節、うんで最後8小節なんやけど、うん、これこんなにまあ言ったら短いんです、うんうんうん、で短いっていうのでそこであの飽きさせない曲書こうと思ったら理屈で入ると結構悩ますんやけど、うん、割とねさっとこの時出てきたんですよ。はいはいはい、ね、そう、あそうなんか作る方そういう風に言いますよね、うん、でねさっと出てきた時の方が曲がいいんですけど、あであのその448なんて今これ作れって言われたってね、うんうんうん、なんだとね作れるかどうかわからない、うんうん、だからもう あの時の福井っていうものが作った作品であって、うんうん、だからまあ先生おっしゃったようにね、うん、だからそう、うん、だからあの時の福井が作った作品やっていうのをこう客観的に見て、うんうん、だからそういう意味で自分からも離れてるっていうかな、うん、あそんなだから今おっしゃってそう僕も思ったんやけどね、うん、あの時からね離れた、うん、だからあの時の福井ってやつよう影響書きよったなーって、まあ、自分で言ったらおかしいですけどいやいや今書かれへんからねあの逆に言ったらあの曲をって言われたらもうあの時のあの時の自分でないと書けない、まあ、それはそうですよね。ありますありますありますですよね、うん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 、あの時だからこそあの時の自分だったからこそ書けたっていうのはあるでしょうね。特に C なんかは自分の感情とかもねいろいろあるだろうから、うんうん、書こうと思ってそのお仕事に逆になんていうんですかその詩を作ったり曲を作ったりをお仕事としてはやってないから、うん、作らなきゃいけないっていうのがあんまりないと思うんですよね、うんうんうん、ただもう作ろうっていう時にさっと作れてるから、うん、なんか逆にいいのかなっていう自然でいいのかなと思う、うん、だからあのスタイルで今曲をね、うん、書くっていうのは本当はもっとあの頃思い出して、うん、なんか戻りたい気持ちはあるよね正直、うん、あちょっと待ってくださいよ、うん、中さんからあらま中さん、中さん、相変わらず私別人でしょ。中さん、さんよくねおいで中さん、あのね、そうですそうです。はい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 。美香さんこんばんは。共通の。うん、船越あさんも田中さんもそうですね。ありがとうございます。マリさん、美香さん、マリさん、中です。愛知県で見てまーす。はーい、お仕事頑張ってくださいね。また大阪にもいらしてください。そうです。飲みに行きましょう。沖縄のあの美味しかったですもずくの天ぷら未だに思ってるということでねちょっとあのちょっとメッセージ読ませていただいたんだけど今度この福井先生福井大先生のあら何ですかこれ似顔絵ですか可愛いじゃないですか似顔絵ですか先生自分で描いたのあこれ、ね、普通のソングライターそうそうちょっと熱苦しいですけど普通のソングライター不屈のソングライターソングライターって、うん、かわいいじゃないですか先生これいやこれね家族旅行でもう15年前20年ぐらい前なのかなあの、うんうん、旅行この感じの髪の量から見ると20年ぐらい前そうですな髪の毛の量からあのなあの言うこと忘れてもらえるあの旅行先のホテルで、うん、まあこういう絵描きさんがね、うん、あのロビーに来てはって営業してはったんですよこれそれで書いてもらったら、あいいな、うん、それはすごい気に入って、でずっとこれをもう使っていく、うん、でその時になんか言葉入りますよって言われて、うん、でもうその時にああ不屈のソングライターが出たと出たとなるほどその後で暑苦しいなこいつと自分で思いながらまあでも自分で自分のこと分かってたらいいじゃないですかそうですね本当に、うん、はいで思い出のまあ品ですよね。あこれ誰ですかこれ。これね。浜田省吾さんこれ。ありがとうございます。弾き語りして。大学時代ね。これ先生。うん大学時代のライブで。これ、ね、かっこいい時やったんですか。40年ぐらい。あもうそういうことやね。うわー先生すごい今日でも歌ってもらったよかった。持ってきてもらったよかったですね。ここにあるんですよ。いやすごいですね思い出これはなんか学祭かな。そうですね。そんな感じやったと思いますわ。この頃からやっぱりギター片手に、うん、ね やってましたね。はいはいかっこいいかっこいい。うんうんうん、でそしてあこれはなんかこれ営業そうそうこれ、ね、写真ですね。営業行く途中会社で取り立てかなんかです。
怪しいですね。二人で。お前先ゲーとか言ってるじゃないですか。これはあ、そうそう、そうあのね、そう、うんうん、途中でね、あのワンダーレビューというあの、はいはいはい、ユニットを組みまして、そうですね。歌うセールスマンですね。歌うサラリーマン。歌うサラリーマン。セールスマンじゃないの。うん、セールスマンの笑ったことない。もうちょっと面白いこと言わないかった。それでね、あのジャケットで、うんうん、ここにまあ曲のタイトルが入って、うん、あのまあ CD のジャケットやったんですけどもね、はい、まあこれをちょっと今日は見てもらおうかなと思います。はいはいはい。あら、これがもうすごい温和な温厚な顔になられて、最近のお写真、大先生の器ですよ。器じゃなくて、大先生ずらしてますね。この写真は特に。先生もうこれ使った方がいいです。ふざけた絵はやめといて。これはもうやっぱ素晴らしい。ね、はい、誰撮ってもらったんですか。はい、これは妻、これ。妻くさん。そうそうそう、やっぱりあの好きな人に撮ってもらう写真は一番可愛いですからね。そうですよ。で撮る側もいい顔になった時に、ね、そうですね。一番よく分かってらっしゃいます。大作家。曲家じゃないですか。そんな感じを醸し出そうとか。でもいい感じ。そう。これ最近、あ、でこれが私のラジオに先生来てもらったときね。はい、お世話になりました。ありがとうございます。飲みましたね。ありがとうございましたということで、はい、先生もそのね、あの NHK の我慢ごめんね、後で込み上げるタイプでね、僕すみません。昔から。はい、小釜さんを。先生の小釜さんを記念音楽大賞っていうのも結構もう何回も賞を取られてますよね、これ見せていただくと。ああそうやね。ねえ、でもこれのあの、うん、2回目の時の作品は、うん、あのね、あの小田さんと一緒に出して、そうなの、それでこれがもらったんですよ。はいはい、もうすごい数ですよ。でこれも多分抜粋して書かれてると思うので、うん、あれなんですけども、その NHK 朝日放送のコンテストだとか、うん、でそれでもグランプリ受賞。はい、グランプリって英語でグランプリって、グランプはグランプリ、グランプリ受賞、先生忘れたんですか。ちょ見えへんの、老眼鏡持ってきなさい。朝日放送のやつよね。うん、すごいすごいすごい。もうすごい数で、その先ほどね話していましたけど、ちょっとここで聞いてもらおうかな。こうしてじゃんじゃん、私のじゃんにじゃんじゃんをかけてもらいます。流してもらいます。うまいうまい、うん、かっこいいじゃじゃに、かっこいいじゃんじゃん、カモン、こうしてじゃんじゃん、嫌がって、はい、はい、出てきました。ちょっとお聞きください。こうしてじゃんじゃん、思い切りおしゃれして、肩で風切れば、もやもやの気分までどこかへ飛んでゆく。冷たくて優しくて、そんなあいつが好きだった、つらいけど昨日にさようなら。恋してじゃんじゃん、夢見てじゃんじゃん、そうね、にぎやかな街優しいから、恋してじゃんじゃん、愛してじゃんじゃん、いつも私を見ててね、通天閣。ジャンジャンって歌ってるはず、ジャジャしか聞こえないんですよ。どうしよう。こうしてジャジャしか聞こえない。どんだけ惚れたんですか。先生ごめんなさい。はい、困った人です。困った私ですよ。本当ごめんなさい。どんな番組やねこれ。ジャジャの公開告白番組。ジャジャのファンの方申し訳ございません。袋叩きに合いそうですが。はい。でこれはあのこの。
福井先生が作詞作曲で、うん、ね、この時面白かったね先生、うん、朝その新聞にね、こうそうそうそうなんです ね、うん、あの僕読売新聞を撮ってるんですけどね、どうしたんですか。いやこんな別に読売まで言わんでええのになと誰か突っ込むかなと思いながら突っ込んでほしかった。あ で、ね、それで、うん、あのまあ読んでそのジャンジャン横丁の、うん、まあ皆さんご存知ですよね、大阪新世界の ね、 ね、ジャンジャン横丁、はい、であそこでテーマソングをこう募集してますっていうのがあってね、そうです、でそれが新聞に出てあったんですよ、ね、で七海さんすぐ電話入れて、こんなん出てるけど、うん、なるか、七海さんが私も読売新聞撮ってんねんけども気がつけへんかったわー、へーみたいな感じで、へーで、それでもちろんしますよって言って、でそれで曲書いて歌ってもらって、はい、でね、あの歌手をもうしつけた形で音源にして応募してねっていう、そういうことになってたので、それで応募したら、まあなんと歌って入れてね、歌って入れてね、でこの先生ね、イノシシなんですよ。あ、イノシシって年なんですよ。で、もう言ったらもうすぐ行動なんですよ、先生。もう突っ走りすぎる時もあるみたいな気配もあるんですが、もうその時に言ったらもうすぐね、先生作って、もう本当にもう、ナミさんもう歌も入れて、うちらは歌も入れて、歌詞込みで行こうとかいう感じで、ね、先生が考えてくれて、じゃあ行ってみようみたいな。で、撮って、バーン！グランプリね。どうや？そしたらね、先生後からもう本当に名だたる名だたる有名な作家先生たちが実は出してて応募してて、ある方がね、はいはい、でその事務局っていうかその通りの方が、いやこの方が出てきたらちょっとまあ言ったら ね、まあ、これ有名ですからね、通さんわけにはいかんやろみたいな感覚もあったんですけども、うん、ね、いやでもそこはこれからの通りで、やっぱり家族連れとか若い子もいっぱい来て、うん、そうちょっと演歌系のね、歌やったんで、そっちの方が、うんうん、やっぱりこっちの方で盛り上げたいっていうことで、うん、申し切っていただいた、ね、うん、何せそのまあいろいろそういう方がいらっしゃるんだけれども、その商店会の方たちがもう全員一致でこの曲がいいっていうこと、まあ名前も知らない作家で知らない歌手でっていうことであったんで、まあ私がほら大阪新世界を通天閣歌謡劇場、あそこでずっと育ってましたので、それもあったっていうのもあったんですけど、先生の狙いはね、でね、もう見事グランプリでいただきまして、もう本当に今も公式の、今でも先生流れてます、流れてます、串カツ食べに、串カツじゃなくてもいいんですけど、行かれた、ジャンジャン横丁に行かれた際には、七海理香の、その恋してジャンジャンが流れていますので、いや、この人知ってるわって言ってみてください。何もないですから。あ、そうって言われますからね。せちがないですからね。はい、この曲はね、あれですよ。結構やっぱり計算はしてたんですよ。もう自然と、うん、計算はしてたんです。計算高いですか、計算、考えます。ほんでね、その時に、サビがきっちり、やっぱりもうキャッチでないといかんっていう。はいはいはい、コンテスト系はみんなまあそうや思うんですけどね。うん、でもサビから出た曲はね、まだ、まあ、サビからできましたと。で、あとそれと、三味線の音は、うん、あそこね、通り、ネットかなんかで、まあ、読んだんですよ。じゃんじゃんね。うん。そしたら、あれはお客さん呼ぶときに昔、はい、あそこで三味線をじゃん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 と鳴らして、で、そのじゃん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 って呼び込む音が、今のじゃんじゃん横丁になってるということやったので、うんうんうん、これはもう三味線やろということで、うんうん、で、三味線を入れると。先生、天才？はい、あなた思いつき。いや、それ思いつくっていうところがね、天才肌ですよね、だけど。まあ、でも、曲は自然とね、まあ、出てきてんけど、あとフォークいつもやってるから、まあ、そのノリやったんですけど、うんうんうん、ただ演歌のメロディーっていうのは弱な抜きってやっぱりご存知の方はご存知かも分かりませんけども、うん、そろそろね、ファーとねファーとシでこれがねドレミから数えたら4つ目とね、うんうん、7つ目にねファーとシがあるんです、はい、これを抜くと演歌系のメロディーがなって、うん、それで4と7を行くから夜泣きって言うんですけども、夜泣きそばじゃないです、夜泣きそばうまい夜泣きそばうまいほんでそれでね、すいません、あ、いえ、すいません、暴走加減でございます、うん、そうですね、そうそうそう、うん、ほんでそれがやっぱりちょっと
そういうメロディーに意識して書いた、うん、まあ、全部が全部じゃないんですけど、はい、そういうところをこう前に出したようなメロディーになったということで、うんうんうん、まあ、七海さんのベースにある演歌の雰囲気もありつつ、まあ、私自身のちょっとポップ系のフォーク系の匂いもしありつつ、まあ、三味線も入ってるつつ、ノリはありつつっていう。あれね、うん、あの本当にやっぱりほら、あらゆるところで私は歌うじゃない、アホでもそうなんですけど、だったらやっぱりね、あので私カーチョンでやってるでしょ、はい、夏祭りにあの盆踊りの会場でね、あのカーチョンでやる前に1曲だけ歌わせていただいたらね、皆さん踊ってくれるんです。へー、嬉しいですね。嬉しいです、うん、でやっぱりねノリがいいので、初めて聞いた方でも、うん、もうなんかあのこう意識してジャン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 ってやってくれるんですよね。使い勝手がいいっていうことですね。もう素晴らしいですね。よかったね、使い勝手良くて、重宝させていただいてますので、本当にね、営業につながるもんね。そうですね、もうあの本当にね、持ってこいですね。あの天才かなと私改めて思う節がありまして、やはりお二人とも天才ですね。あ、私やるの。多分ね、多分ね、あのね、私の思うところは、稼いでやろうとか商売に売ってやろうとかいう感覚がないじゃないですか、うん、歌もそうなんですよ。上手に歌ってやろうと思うと、うん、なんかミスったりとか あんまり良くない、うんうん、まあ歌は置いときますけど、やっぱりそういうなんかこうあるのかなって。他の先生のアホ踊り以外の詩もたくさんね私いただいていますけど、うん、なんかこう私にとってもう本当に宝物で、うん、2曲と思うね。でこうしてジャンジャンはもう本当にね、1曲目とかにバーンって歌うとね、うん、もう掴みますよ、お客さん。そうやね、うん、あれそうやね、パッと流れたらやっぱりパッとこうキャッチーですよね、確かに。そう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 、うん、すごいわ先生、もうそれもそれもそう、私もその後にもたくさんもういろいろグランプリ藤田雅人記念、うん、あ、そうそうそう、だから作詞家協会、作曲家協会で、あと日本が音楽著作家協会って3団体がね、やっぱまああるんですけど、大変ですね。それの著作家でも、こっちの作詞家協会のあの賞っていうのは本当皆さんすごいんですよ。いやいや本当に、まあ私のなんかもうまあ置いといて、まあ置いたら話戻ってしまうから置いとかんとってください。だけどもいやでもすごいですよ、ほんまに。でもあれですよ、すごいですこれ。いやあのね、すごいですすごいですって言うよりもやっぱりその曲を聴いてもらったのはもうこの言葉はいらないと思うんですよ。あ、なるほどね、うん、すごいって感じていただけると思うし、私も全然飽きもせず、もう飽きることないです、アホ踊りにしても、うん、ジャンジャンにしてもね。でその後先生がそのあのその石、藤田雅人さんのその記念、ね、うん、コンクールにも何度か応募されていて、うん、受賞されていてということで、うん、まあだけどすごいですよ、あの詩を歌えてもそうですけど、詩も曲も作る人っていうのはすごい数いるわけで、うん、でその中でこう受賞するっていうことはね、すごいことだと思うんですけどね、うん、先生、うん、いやいや思います。あとで自分でもよくやったなというふうにね、そうですよ、やっぱりそれ思いますよね、うん、あんだけの数でね。だから私まだあ諦めてないので、これであのロケットのようにドーンっていってやろうかと思ってますよ、密かに。いやもう本当ぜひぜひですよ、うん、本当に頑張って。でちょっとここでね、はい、草笛史郎さんありがとうございます。で福村さん、谷誠さん、それボーロさん、また今日は株で儲けてから飲んでるって。みんなで行きます、じゃじゃと4人で。ボーロさんお願いしますよ、みんな飲みます。酒飲みボーロさんお願いします。株で儲けたらしいわ。いいね、本当に。で、ひまわりさん、こんばんは、ありがとうございます。ひまわりさんってね、踊りの方なんです。あ、そうなんですね。はい、あの川町のとか、キエさんも、うん、あ、キエさん、こんばんは。キエさん、明日ですよね。違ったかな？キエさん、明日だよね。うん、キエさんの番組、明日ありますのでね。あそこに貼ってはる、ね。そうです、そうです。北川さん。はい。はい、大熊さん、中田さん、ひまわりさん、キムさん、大丈夫ですか、怪我の方は、怪我されて、手術されてね、うん、もういつも、じゃんじゃん元気、戻ってきました、リカさん、じゃんじゃん、頑張ってね、頑張りまーす、はい。辻元さん、北川さん、入ってね、お返事入ってくれてますけれども、頑張って、リカちゃん、はい。
北川さんもね、じゃ、うん、そうですね、あの歌手の方でね、この番組やられてるんだけど、はい、たくさんもメッセージいただいておりますけれども、うん、私ね、今日ね、はい、お父さん、お二人とも、うん、うちのお父さん、うん、存じております、うん、はい、父ですよ、父、うん、はい、が、ある、今日お昼、私ね、料理できるんですよ、皆さん、一応で、うどんを作りましてですね、美味しい、うん、で、食べながら、うん、うん、そうやな、二人にまた理科の代表的な曲をまた書いてもうたらどうや、うん、うん、作品、うん、ね、うん、そういう提案があったわけです、はい、皆さん、で、あのね、うん、これだと公開放送なのでみんな聞いている、はい、ぜひ、はい、作ってほしい、あ、はい、ぜひぜひ、ね、喜んで引き受けさせていただきます、うん、はい、はい、でね、もう詩は一つは預かっているやつが、私大和郡山の観光 PR 大使させていただいていて、そちらの詩をちょっと先生にお願いして書いていただいたんだけど、コロナがやってきましてですね、まだ曲になってないんですね。でそれもあるし、であとそういう感じのそのこうまたノリノリの曲を先生にまた、うんうん、その時のノリがあるかどうか知りませんけどまず詩を見せていただいて、うん、ね、そう、本当ね、詩にね、うん、メロディーはこう乗せられて出てくる部分が大きいのでね、うんうん、はい、楽しみにしてます、うん、ですよね、どっちも、どっちもこう詩があって曲をつける、曲があって詩をつけるっていう場合もあるみたいですけど、まあどっちも難しいし、その絶対ヒットするっていうのはわからないから、うん、やっぱりでも歌い手は重要ですよ、うん、本当に、うん、いやもちろんもちろん、いやもちろん、どうしようって思う時ありますもん、うんうん、でもまあ宝物をいただいて、いまだにその私もね、アホドにしろ、ゴシダニアにしろ、もう本当に大切に歌わせていただいていて、うん、まあ、たまにまあ先生の作品も他の作品も歌わせていただいて、はい、火の鳥とか、あ、はい、はい、今度ちょっと流してもらったかもしれない、ラジオでは流してもらってる、そうそうですね、うん、発表していきたいなと思うんですけれども、うん、はい、まだ時間ありますかね、今日は先生お仕事終わってから、あ、今日は、ね、まだ お勤めしてますもんね、あ、そうです、しながらね、まあそういう曲だけでは食っていけないのでね、やっぱりね、仕事しながらということで、お仕事、あ、今日はね、あのお休みです、休み取りました、あというかまあ他のいろいろあったのもあるんでしょう、ちょうどよかったね、そうですか、はい、なんかそう、なんて言うんですか、は早引き、うん、早引きっていう相対して来てくれるとかって言ってたんですけど、うん、休んでくれたんですか、あ、そうそうそう、いやー Thank you very much You're welcome、 うん、もう本当にね、私の彼も手叩いてます、いつの間にか彼になってしまった、言ったもん勝ちやって先生言ったもん勝ち、ね、先生もいろいろ今の心に思うこともあるかもしれませんけど、はい、何でも言う口にならないと本当ですねで先生は今日はお休み、また、いえ、あの仕事して、うん、早退してきました、あれあれ申し訳ないです、いえいえとんでもないです、本当に、はい、今日はね、あの、あ、松島さん、あ、七海里香さん、こんばんは、ありがとうございます、じゃんじゃん頑張ってくださいって、このね、じゃんじゃんっていうのがじゃんじゃんってつけてくれるんです、皆さん、旦那こんばんはちょっとこの韓国語がちょっと私読めないんで、すみません、ごめんなさい、ハングルが読めません見てますよ、キエさん、明日私も見ますからね、で、さっき、ちょっと待ってください、たくさんありあって、どこまで読んだかわからなくなって、リカさん見てます、誰もべっぴんっていうか言ってくれないな、もう腹立つわ、もう違うかはい、田中てるみさん、こんばんは、見てくださってます、伊藤さん、エリッチさん、こんばんは、ありがとうございます、ともこさん、こんばんは、ありがとうございます、遠いところからね見てくれてるんですよ、はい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 、交流さん、そうですね、ありがとうございます、ケンジさん、ありがとうございます、今月も拝見しています、いつも着物姿で素敵で、いやもうケンジさんにはかなわないですよはい、はい、ということで、そうですね、まあ、今後だからお仕事、まあお二人ともされてますし、まあでもこうなんていうか詩もそうですし、曲詞作っていかれて、
予定っていうか、なんかそういうありますか、うん、まあでも定期的にそういうコンテストとか、うん、そうですね、うん、チャレンジされていて、うん、もう疲れてきました、チャレンジ先生涙目になっちゃう今もずっとね、活動チャレンジはね、チャレンジはずっとやってそうですよね、うん、でまあその合間で結構ですので、うん、7ミリガーの、いやそれはもう優先して第2弾を、はい、優先してぜひ、はい、あのうちのお父さんが元気な間にいやでも本当楽しみです、うん、見ていただきたいなと思います、うんうん、はい、よろしくお願いします、はいはい、こちらこそよろしくお願いします、ちょっと宣伝だけさせて今日はいただきまして、はいはい、ね12月のあごめんなさい12月のはい、先生出てきた、はい、こちらでございます。じゃあ火曜オンステージ、はい、あの道頓堀ザザっていうとこね、先生来ていただいてますよ ね、 そうですね、何回か、はい、食い倒れの地下にあります、はい、さっきここの座長林健二さんが先ほどね、あのメッセージいただいてましたけれども、この12月20日歌い納め年忘れ、はい、火曜ドザラ火曜オンステージということで私出演させていただきます。サプライズもございますのでね、ぜひ、はい、お越しいただきたいと思います。12月20日月曜日です、よろしくお願いいたします。またフェイスブックの方でも私これ載せてみますので、ぜひまた皆さん見ていただいてよろしくお願いいたします。この世からフェイスブックがなくなったらどうするんでしょうね、どうしたらいいかわからない。はい、ということでこれもザザーって言ったら、なんか私ジャジャってしか聞こえないです。どうしよう。おかしいですね。どこまで惚れたんや。どこまで惚れたんや。どういうことですか。ということで、もうぼちぼち時間が、うん、もうなんですか。早いね。早いですね。早いですね。うん。今日も本当に今月もまだ3回目なんですけど、私テレビの方は。またいつか、はい、来ていただけます、はい、作品を作っていただいて、はい、それをここで発表したらどうですか、ここぜひとも、そうよね、ぜひともぜひともぜひとも、はい、よろしくお願いいたします、はい、皆さん楽しみにお待ちいただきたいと思います。はい、はいはい、コロナもねだいぶ収まってきましたけども、まだまだ今がやっぱり注意しないといけないんじゃないかなと思うんです。うん、うん、で今日もねマスクしてやらせていただきましたけれども、せっかくのべっぴの顔がっていうの誰一人も言ってくれなかったというね、はい、で十分皆さんもお気をつけになって、でもうこの寒さもちょっとね朝晩がすごく厳しくなってきていますので、元気でまた来月何日になるのかな、12月24だと思うんですよ。あ、クリスマスイブ、クリスイブなんです。何の予定もございませんので私は、はい、になっております、笑顔千両、またよろしくお願いいたします。今月も、今日は、作詞の小田真理先生、小田真理でした、はい、そして作詞作曲家福井康弘先生、はい、福井康弘です、ありがとうございました、はい、お二人をお迎えいたしまして、お送りいたしました、今日も、うん、今月もありがとうございました。皆さんお元気で、また来月ありがとうございます。 Thank you ジャジャイエイ、ありがとうございました。ありがとうございました。いい。